はい、ありがとうございます。先ほどまではしんのすけさんが協力隊どういう経験をしてきて、まあ、今何してるのかっていうところの触りをちょっとお聞きしたんですけど、この動画では本題というところでしんのすけさんが今やってるチャンネルのところについていろいろお伺いしていこうかなと思ってます。しんのすけさんのチャンネルってどういうものをコンセプトにして、はい、動画を作られてるのかっていうところをまずお聞きしたいなと思ってて、どういう形なんですか、そういうことって。やっぱり大元にあるのはしんのすけアフリカ YouTuber っていう名前の通り、はいはい、アフリカを日本向けに発信するっていうのが、まあ、メインのコンセプトにはなるんですけど、うん、現地の人とか食べ物とか生活みたいなところを中心に発信していこうかなっていうところでやってますね。なるほど、はい、ありがとうございます、はい、実際じゃあケニアがベースになるんですかね、それともケニア以外も撮っていこうと思ってらっしゃるんですか、はい、アフリカ YouTuber って名前なんですけど、はいはいはい、ケニアしか行ったことないんですよね、実は、まあ、今のところですね、今のところはそう でも将来的にはやっぱ広げていきたいなというふうには思ってます。なるほど、うん、実際しんのすけさんって1名でやってるっていうのと、もちろんケニアで行ってる時は演者って呼ばれる、はい、ケニアの方が、はい、いるじゃないですか。いますね。そこでどういうスタンスで動画っていうのを回されてらっしゃるんですか。動画を回す時に一番大事にしてるのはやっぱりリアルさですよね。あ、だから YouTube って見栄えがいいとかリアクションが大きいとか、はい、特にアフリカの人のイメージって多分そうだと思うんですけど、はい、が求められるというか、はい、その方がやっぱ数字としては伸びやすいんですけど、それをやっぱり作るので僕は違うなって思ってて、そもそも YouTube 始めた時もテレビとかがアフリカのイメージをまあネガティブに植え付けちゃってるなっていうのがあったりとかして、はい、そういうのをちょっと打ち消したいというか、うん、そういうのに対して違うものを見せたいみたいなところがあるので、だからできるだけ脚色をしないというか、うん、もちろんゼロではないとは思いますけどっていうのを一番大事にして、うん、リアルに伝えるっていうのを一番大事にしてやってますね。なるほど、うん、実際2020年3月から始められて、はい、今でようやく2年ぐらい経ったってことですかね。そうですね、2年経ちました。今登録者数どれくらいいらっしゃるんですか。登録者が1万800人ですいやでも1万人食べるってめちゃくちゃ大変ですからね。いやまあそう言っていただけるのはありがたいですけどね、はい、もう実際なんで2年間で1万人ぐらい上がったのかっていうところのきっかけ聞いてみたいんですけど、はい、何が一番上がるピークだったんですかね。去年の8月ぐらいに出したスワヒリ語ドッキリっていう動画が、まあ、1本ちょっとバズりまして、はいはい、どういう動画だったんですか、それドッキリとしても。それは、まあ、僕がケニア2年間住んでいたので、まあ、現地のスワヒリ語っていう言葉を喋れて、はい、YouTube でこうバズってるコンテンツにインドで日本人がヒンディー語を喋ったらどうなるか、はいはい、ありましたありました、僕見たことあります、あります、はい、であの方とも実際チェカ TV の時に話したりとかしたこともあってそうそう、なんか Zoom で話して、はいはい、その時に企画パクらせてくださいみたいな感じでコウさんに連絡して、でそれでその企画の丸パクリをケニアでやってみたみたいな、はいはいはい、だからケニアの街行くケニア人に僕が急にスワヒリ語で喋りかけたらどういうリアクションするんかなみたいなのがそういう動画ですね。なるほど、じゃあそれがバズったみたいな感じなんですね。それがバズりました。再生回数どれぐらいいったんですか。どれくらいなんですか、今150、60万ぐらいなんですかね。100万再生回ってるんですか。回りましたそれはマジでバズりましたね。いやむしろそれしかバズってないんですけどじゃあそれがバズって元々の登録者数からどれぐらい増えた感じなんですか。それがバズる前は多分2000人とかだったのかな、が8000人近く増えた。じゃあ6000人ぐらい増えたんですね。かもうちょいぐらい多分増えたかな。そうなんだ、うん、うん、ケニアとかにまた戻られる予定あるんですか。そうですね、一応今月中にケニアには戻ろうと。え、今月、はい、まあ、今撮ってるのが5月なんで、はい、5月末には出るみたいな。そうですね、5月中には出ようっていう話をしていて、はい、僕結婚して子供いて、はいはい、家族で今回はケニア行こうかなというふうに思ってるんですけど、はい、まあ、今ちょっと娘のパスポートを申請中で、はい、まあ、だからまだチケットも取れてなくて、なんでパスポート取れ次第チケット取って、うん、ビザ取って行こうかなと思ってます、うん、え、じゃあ次はどれぐらい行かれる予定なんですか。もう本当それこそ移住を考えていて、この先3年とか5年ぐらいの期間で向こうに住もうかなっていうふうには思ってはいるんですけど、はい、今回に関しては今年ケニアで大統領選挙があるっていうので、とりあえず3ヶ月で1回日本には帰ってくると思いますけど、うん、なるほど、はい、あ、そうなんですね。じゃあ今後はケニアに移住みたいな。そうですね。そうなんですね、それこそアフリカ YouTuber、 もう真のアフリカ YouTuber になる時が来ましたなるほど、そうなんですね、はい、ちょっと視点変えて質問してみたいなと思ってるんですけど、はい、お金事情ちょっと聞きたいなと思ってますYouTube って1000人登録者が出て、はい、ある一定の時間を再生されたら収益化できるっていうところになるじゃないですか、はい、まあ、その1000人から10倍あって1万だと思うんですけど、うん、はい、それって
ってどれぐらいもらえるもんなんですか？自分のチャンネルで僕収入公開してるんで。あ、そうなんですね。そうそうそう登録者って目安でしかないっていうか、結局やっぱ再生回数によって変わるものなんで、本当目安にはなるんですけど、1万人登録者がいて収益の幅でいうと少な時で 2,3 万、多い時で10万ぐらいっていう感じ、平均して多分5万ぐらいかな。あ、そうなんだ。っていう感じ、はい、でそれがでも業界の平均とも言われていて、大体登録者の4倍とか5倍ぐらいが平均的っていう話は聞いたことあります、ね、あ、そうなんですね、うん、ちなみにどういうものが伸びるとか、はい、伸びないとかってしんのすけさんの中にはあるんですか？ここから先ちょっと有料コンテンツ。あ、そっか、あ、そっか。いやいや、あ、冗談ですけど、僕が YouTube 始めたのが2019年か、うん、でもう3年以上この YouTube をやっていて、その中で100万再生以上の動画ってトータル多分10本ぐらい作ってて、チェカ TV の時に結構伸ばすコンテンツを結構頑張って作ってたんで、そういう中で伸びる伸びないのところはある程度、もちろんアフリカっていうところを生かしてですけど、なんとなく分かってきたっていう。ああ、そうなんで、なるほど、うん、多分もしかしたら、うん、しんのすけさんのチャンネルとかを見て、はい、自分も YouTube やろうと思う人も多分出てくると思うんですよね、例えばアフリカっていうのが、まあ、今はちょっと程遠いですけど、うん、当たり前になった時に、うん、めっちゃパイが大きくなった時って、はい、どう差別化つけようとかって考えられてるんですか？僕は差別化してないですね。僕が YouTube やってて思うのは、結構 YouTube って可処分時間の奪い合いみたいなことって言われたりとかはするんですけど、はいはいはい、アフリカに関して言うと、うん、まだそのレベルではないかなと思っていて、うんうんうん、他のチャンネルが競合っていうよりもむしろ新規視聴者を獲得してくれるチャンネルになったりとかするので、そこは差別化を図るっていうよりもむしろ協力して全然似通ったコンテンツとかでもいいと思うし、そういう形で盛り上げていくのがいいのかなっていうふうに思っているので、個人的に何か今現状の中で差別化っていうのはあまり考えてないですね。まあ確かにそうですよね、うん、アフリカってそもそもあんまり興味を持ってもらってないっていう現実がそもそもあるんで。そうなんですね。そこのパイを増やしていかないと視聴者数も上がっていかないと、うん、だからそれするために、うん、まあ、協力してコラボをやっていくっていうところが、そうですね、結構大事になるってことなんですね。はい、ありがとうございます。もう一つだけ聞いてみたいんですけど。あ、もういくつでも、はい、しんのすけさんがこの YouTube の動画をやっていて、はい、将来的に成し遂げたいことってありますか？やっぱりその YouTube やっている理由というか目的的なところは、アフリカに対する偏見だったりとかっていうのがやっぱり強いじゃないですか。まあ、YouTube やってても偏見に紐づいた企画とか、うん、偏見を生かした企画みたいな、うん、それこそスラムとか危険とかそういうもので煽っていく方が日本の視聴者は食いつくし、まあ、やっぱそういうものとして見られている現状が僕は結構問題だなっていうふうに思っていて、うん、おっしゃる通りですね、はい、まあ、なのでそういう偏見とかが今日本にアフリカの方が来られていたりとか、逆に行く方もそうですけど差別につながるなみたいな、うんうん、その潜在的な意識がそこには意識してなくても向こうに差別的に受け取られたりとかもするし、偏見が、まあ、長い目で見て絶対に良くないな、これをちょっと少しでも抑制していい方向に変えていく力になれたらいいなっていうのが YouTube をやっている大きな問題意識というか、うん、いうところが一個あるのと、もう一個はまあもちろん自分の仕事なので収入を上げなきゃいけないっていうところがあるので、何かこれといったゴールはないんですけど、ちゃんと YouTube で再生数をちゃんと稼いで収益を上げながら、もう片方の差別をなくす、偏見をなくすみたいなところをちょっとずつでも改善していけたらいいなっていうのがゴールではないですけど、そこを目指してやっているっていう感じですね。いや確かにそうですよね、うん、本当におっしゃる通りで、うん、日本のニュースってアフリカとかだと直近とかなんかオリンピックでウガンダ選手が逃げちゃった、はい、ありましたねいやそれネガティブなんですけど、僕とかからすると、はい、なるよなっていう価値観もありますし、うん、とはいえネガティブなニュースしか流さないっていうのも曲がってると思ってるんで、はい、まあ、そういったところをまず正したいなっていうところもしんのすけさんがあるっていうのと、はい、そもそも自分としてはね YouTuber として収益を上げていくっていうところもあるから、うん、そこもがっつりやっていくって感じですね。そうですね、はい、また今度もし機会があればぜひともコラボみたいな形で、はい、ぜひあのコラボしましょう、はい、やらせてもらいたいなって思ってます。ぜひぜひ。で概要欄にしんのすけさんのチャンネルのリンクとバズった動画は出しておきます。いいんですか？あの興味がある方はぜひ見ていただければなと思います。はい、この動画面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。はい、じゃあ本当にありがとうございました。ありがとうございました。